日本の球場がダサい理由、判明する。 MLB の球場はかっこよく、日本の球場ダサいという風潮。なんでこんなことになってしまうのか。実際はメジャーの球場行ったことあるけど、全然違うで、座ってるだけでワクワクする。日本の球場は個性が足りない。デザイン軽視と耐震構造の差やろな。やっぱ人工芝ドーム球場ってクソだわ。だな、やっぱ野球は空の下でやるべき。日本でも甲子園と松田ホモフォーはいいと思う。メジャーでもこの球場とかは嫌いだわ。ミニッツメイドパークとかいうやつ。ミニッツメイドパークか、電車が走ることで有名やな。さすがにめちゃくちゃすぎだし閉塞感がある。気候の違いもあるんちゃうか。なんかアメリカの球場は雲一つない青空か夜空が常に広がってるイメージ。ドームは向こうでもクソ扱いだし。野手の腰への負担は人工芝土だと思ってるんだが、ミニッツメイドパークだかトロピカーナフィールドみたいに内足の守っている場所は人工芝じゃなくて土にできないもんかね。日本のドームはボールパークというより多目的施設だからな。コンサートとかやるところに土を多量に使うと準備に時間と費用がかかるからだろうね。まあこれなんだよな、ハマスタとかじゃコンサートしないしな普通。日本には梅雨があるからドームの場合、そもそも気候とかが違うんに同じように作れるわけがない。ドーム嫌い、でも天地嫌い。何か良い提案出してどうぞ。開閉しよう。普通の球場に屋根をつければいいのでは。雨は入ってこない上、隙間から風が入ってくるから涼しいはずだよ。にっこり。雨が降ると中止になった西武ドーム、これを超える個性はメジャーでもないと思う。そら日本にボールパークと呼べるのは甲子園くらいだからしゃあない。レイズの本拠地の評判の悪さは異常だったぞ。何か新しくて変な感じがするんだってよ。ジュースの看板にベーブルースがホームランを当てたことがあるらしい。伝統ある素晴らしい球場とか冗談言われる始末。レイズ本拠地のトロピカーナはあかん。サーカスのテントみたいだし着いなくてとにかく暗い。全米最低のトロピカーナ。そのトロピカーナに似てる日本のドームどもはソラーカンはちな。ジャイアンツのオラクルパークはこれな。かっこよすぎ。やっぱこれが一番かっこいいわ。でも日本じゃ津波とかあるし、いい土地もないし無理やろな。いろいろあるんやろうけど一番は土地の問題やろ。制約多彩。エンターテインメントを追求するアメリカとストイックな競技性を重視する日本の工業としてのプロ野球に対する認識の違いな気がする。これからも動画投稿頑張るので、野球が好きなみんなはぜひチャンネル登録よろしくお願いしますのだ。